きます。光線に突入します。こっちで合ってますか。戦闘開始。目標地点に移動します。ラプチャーはどこですか。整備が終わったらまた行きます。リロードしてみましょうか。状況終了。次の作戦区域に移動します。目標ラプチャーを見…はーい、今行きます。ラプチャーはどこですか。リロードしてみましょうか。人間、ちゃんとついてきてるか。そう多くの指揮官を見てきたわけではないが、こんなに無茶苦茶なやつは初めてだ。最初はただクイーンに会うために手当たり次第ラプチャーを見つけては破壊した。進展があるわけがない。ラプチャーは言語はおろか、内部データもごく普通のものだった。そんな中、偶然出会ったのトーカティブ。多分、私の記憶が正しければアークから大きな光の柱が上がった日だったと思う。そう、あの日、アークの近くで出会った。喋るラプチャー、突然希望が見えた気がした。クイーンに関する情報を引き出せると思ったからだ。しかし奴は狡猾だった。あの手この手で逃げてしまう。そのおかげで今まで一度もまともに話したことはない。今回こそはと思ったが、予想もしない奴が出てきやがった。裏切り者だ。敗北者でもある。奴らに関してはあまり長くは話したくない。一つだけ確かなのは、あいつらは間違いなく人類の敵だ。そしてクイーンにたどり着く鍵でもある。
話が長くなってしまった。ペースを